はひけみの登山動画を見ていたうちの姉が少しだけ僕より登山経験が長いので登山の持ち物についてアドバイスをくれたのでそれをもとに新たに購入したものを紹介したいと思います。はい、まず一つ目なんですけど、はい、こちらがコンパクトヘッドランプになっておりまして、明るさがハイモードで60ルーメンです。で、照射時間なんですけどローモードで72時間、で重量が 46g、 電池込みの重量が 69g になってます。それでここに電池を入れるところがありまして、ここに単三電池1本入る感じになります。はい、ここでロック、こちら側に電源ボタンがありまして、ここを押すと、はい、これが電球色で、ダブルクリックでメインライトのローで、これがハイ、はい、もう一つ点滅があります。このコンパクトヘッドランプを選んだ理由なんですけども、まず単三電池を1本で使えるっていうところですね。で、予備電池も1本で済むので、あと重量が軽いので持ち運びに便利というところですね。で、明るさがハイモードで60ルーベンとちょっと、明るさ的には物足りないかなっていうのがあるんですけども、僕はまだ初心者登山者なので15時までに帰ってこれるように登山の計画をしているので、まあ、めったに使うことはないんですけど非常用に持っていこうと思って購入しました。色も4色ぐらいラインナップがあったんですけども、僕は普段紺色のキャップとかハットをかぶってたりするので、それに合わせてブラック、一応これ紺色っぽいんですけどモンベルの表記ではブラックになってます。結構可愛いですね。2つ目がモンベルで買ったトレッキングオーパイルソックスというもの でカラーがインディコカラーになってますね。値段なんですけど税込みで1650円で、僕は足が26センチなので L サイズを購入しました。素材なんですけど、まずアクリル 50%、 ポリエステルが 26%、 ナイロンが 15%、ウールが 7%、 ポリウレタンが 2% になっています。こちらがウィックロンというモンベル独自の素材で、速乾性や抗菌防臭性に優れている靴下になります。これから夏に向けて汗を大量にかくので、速乾性があるものというのと抗菌の防臭性があるのでこの靴下を選びました。はい、ここからはモンベルで購入したもの以外のものを紹介していこうと思います。こちらは救急セットを入れるバッグになっておりまして、薬などの緊急時に必要なものを入れるための袋です。こちらを買った理由なんですけど、今まではジップロックなどに入れて救急セットを持って行ってたんですけど、こちらの袋に入れることによってジップロックよりも防水性があるというのと、あともし僕が動けなくなった時にカバンの中を見て、これを見るだけで救急セットがあるっていうのが分かるので、自分のためにも相手のためにもこちらの赤いバッグに入れることにしました。はい、次にサバイバルシートで、こちらは天候の急変による気温の変化や雨、風から体を守るための緊急用のシートです。もし遭難した時に体が冷えないように雨や風から守ってくれるシートになります。盗難した時や負傷した時に備えてこちらの商品を購入しました。こちらのサバイバルシートなんですけど、銀色だけのものもあるんですけど、金色がですね、光と熱を吸収する効果があるので、両面金色と銀色があるサバイバルシートを購入しました。こちらが税込みで660円でした。はい、次にテーピングテープ。僕の動画を見てもらったら分かるんですけど、初心者でちょっと歩き方が下手で足がぐにゃってなることがよくあって、初めて登山に行った時も捻挫をして帰ったっていう思いがあります。なので今回はもしも捻挫した時のために固定できるようにテープも購入しました。こちら550円です。はい、次にインセクトポイズンリムーバーというもので、こちらは蜂や蚊、また毒虫に刺された時に毒をすぐに吸い出してくれるものになります。こちらの商品なんですけど、いざ虫に刺された時に使えないので、動画や説明書をしっかり読んで使い方を理解した上で持っていくようにします。金額は税込みで1210円でした。はい、次に C2 サミットのエアライトタオル、こちらの S サイズというものを購入しました。で、 S サイズが 40cm×80cm になります。じゃあちょっと開けてみましょう。このように小さく畳まれた状態で販売されております。じゃあ開けてみましょう。はい、このぐらいのサイズになります。
でこちらの素材なんですけど、ナイロンが 15%、 ポリエステルが 85% になっています。で結構薄手で速乾性があるので登山の際に重宝しそうです。サイズなんですけど手拭いぐらいのサイズで、登山が終わった後に温泉に行きたいっていうことでタオルを忘れたっていう時があると思うんですけど、そういう時にも使えそうです。これなんですけど、ここをバッグにつなげてぶら下げられるようになっていて、で中にですねこういうボタンがあるんですね。ケース側にもタオル側にもボタンがついていて、これをこうやってくっつけることによってこちらをバッグに引っ掛けてぶら下げて使うことができます。夏場なので汗をかいた時にすぐに使うことができます。僕なんかは夏場ものすごく汗をかくので、これをぶら下げて汗をかいた時にすぐに拭いて、しかもこれがすぐに乾かすことができるのでとても重宝しそうです。畳むのもこのように簡単にぐるっと巻くだけなので簡単に収納できますね。はい、このような感じです。はい、最後に山チョコです。いつも行動食を持って行ってるんですけど、夏の登山でもチョコを持って行きたかったのでこちらを購入しました。味が塩レモン味になっていて夏にぴったりなチョコだと思って購入しました。山チョコなんですけど、大東カカオというメーカーから出ている商品で、だいたい500円ぐらいで購入できました。これで以上になります。今日の購入品を含めた初心者の登山ザックの中身を紹介する動画はまた後日公開したいと思いますので楽しみにしていてください。本日はご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。